今から沖縄に飛び立ちます。レッツゴー。じゃーん、着きました沖縄です。今から荷物を取って、観光に行きたいと思います。レッツゴー。一番湿度高いな。じゃーん。なあ、暑いよな。今沖縄に到着しました。ファミリンです。今日は初めての沖縄家族旅行です。いいの映って。あー、イエーイ。ということで今日は満喫したいと思います。まず1日目見てよ。イエーイ。泳、そうやで、明日いっぱい泳げんで。あの小高島はまだあの私有地がないんですよ。あ、そうなんですか。だから中国に買われてない。YouTube 出てもいいですか。大丈夫ですか。嫉妬されないか。今日は沖縄に来て中村さんに案内してもらってます。中村さんも YouTube してるんでよかったら皆さんチャンネル登録お願いします。今からちょっとあの観光します。帰省してるそうです。だからなんかちらほら流行ってましたけど、それもそうなんですね。ハートマークでしょ。かわいい。あそこってじゃあ行けるんですか。あの干潮の時は干潮で。あそこ行けないところ。行けない。プラカ島と島、ああ、あれか。反対側だったらホエールウォッチングの船とか出てた。へえ。すごいわ。ちっちゃいけどね。分かるわ。分からんねんけど。綺麗。よかったね。ねえ、綺麗。晴れてよかったな。今ねえ、ねえ、曇ってたのに。やっぱ綺麗ですね。やっぱ沖縄の海全然ちゃう。綺麗。なんで階段使わんのやろ。芝生は子供と一緒で。本当でしょ。あれ線で。いやいやいや。すってんころりっそ。もう湿気がやっぱりすごいですね、沖縄はね。懐かしさを感じます。1年ぶりの。うわ、綺麗な。観光客ってそうそういないと思いますよ。そうですよね。レアやレアや。下行きますよ。ほら魚見えるんじゃん。カブトムシあるやんね、琉球。いやでもあんまりいないですね。ヤシガニはどこなの。ヤシガニだからあそこにしかおらん。本当には残念ながら。うわ、待って、ヘビヘビ。お母さん、びっくりした。わ、すごい。すごい。運動部。助けられへんで。ヤクズの種類聞いてんじゃん。これニカーラ。わし味出せや。この名前ニカーラ。ニカーラって。ちょっとこれかわいい。ちょっとちょ写真撮ったら写真。土色や。わ、めっちゃ綺麗やな。土色や。すごいからんで、そんな。色が土色。青大将が青色。でもいろいろ、なんかブンブン言ってますね。あれ、虫除けスプレー持ってきたのに、アイキ。車の中入れたまんまや。髪の毛全然モサモサなっちゃった。見てください。いいね。いや、髪の毛もむちゃくちゃです。髪の毛、やっぱ湿気がね、湿気がそうさせるんですよ。撮って、あ、ごめん。はい、チーズ。イエーイ。ほら、見て見て、ヤモリ。でっか。イモリ、イモリか。でっか。イモリかもしれない。これでもこれ触ったらなんかあかんって言ってましたね。なんか手荒れるって。うわー、かわいい。よく見つけたね。はい、お腹赤いと思う。ほら、見てほら、珍しいね。お腹いったら赤色んだよ。お腹が赤色のやつ。めっちゃオレンジ色や。オレンジ、そうなんかな。これで何粘膜触ったらな、あれやし。めっちゃでかない。かわいい。バイバイ。やっとるほら、赤かな。チャンネル登録よろしく。あそこまで私らは歩いてきました。森をくぐってね。ははは。はい、チャンネルさん来てます。あ、
エゾジカ売ってる。はい、タコライスだぞ。エゾジカの角受けたで。そうなんや。これはね、バナナの花で、これ。これ皮で、皮がこれ一つめくれて一つなんですよ。でね、やっぱバナナの結晶ですね。大きくないと、ね、実がなんないんですよ。へ、花だけで。花なんやってね。これ幹が太いと。バナナなってるやん。あ、そうそう。幹が太いとたくさんできるんだけど。へー。ままのバナナなってましたわ、ここにも。うわ、でかっ。水滴ってますやん。すごい、バナナの木です。こっからなんか蜜出てる。バナナ切っていいけど、これ草なんですよね。あー、草なんや。そうだね、実がなった。うわ、眠ちやん。近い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 。やばい、近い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 。めっちゃ早い。どこ？あ、伸びる伸びる。これさつまいもかな、これ。あ、これさつまいもっぽいですね。植えてはんねんね、ここ。髪の毛も、そうです。もうこんなんで、やってられませんわ。もう髪の毛全上げですわ、これは。熱、汗だく。アイス。アイスありますね、ジェラート。サンピンチャー。ジェラートか。そうよ、まずラムネやな。食べていいよ。いや、あそこで撮んね、写真。どの？わー、ありがとうございます。じゃあ、マンゴーにしました。もうわかる、この汗。お風呂上がりみたいになってるけどお風呂上がりみたいになってる、みんな。あ、インスタ映え撮りに、見て、インスタ映えおばさん。時計で、あ、ここにあるやん。やったやったやったけど反対向いてんねん。じゃーん、アイコマンゴーした。じゃーん、マンゴー、いただきます。うん、ほんと美味しいな。かぶりつけよ。うん、やっぱナッツだ。まだ5月ですけど、アイスですね。これなんですか？あ、おみくじ。え、あ、おみくじですか？おみくじだけど、まあ、なんていうの、ちょっと教訓的なものが書いてある。はい、乗れんの？避けてんの？乗ったか？え、乗れるわ、乗れるわ。イエーイ。そんなんいらんね、そんなんいらんね。最近覚えたやつ。はい、これがいじゃんじゃがじゃんじゃん。ゆうきゅう、なんかこのシーサー足でかいんですけど。まあすごい、なんかモリモリ、多分マグロみたいな感じなのようなイメージが。ちょっとここ見てきます。やちむんって書いてたから。あー、もう前髪もむちゃくちゃなんですけど、今からちょっとやちむん見てきます。やった、ありがとうございます。サーターダギ、じゃーん、サーターダギ買ってもらったから今から食べたいと思います。ありがとうございます。聖地の世界遺産に行きます。森の中だけど30分くらい歩きます。30分ある。かわいい。なんかおるやん、絶対。こんなんしてさ、工房アーマーム。中にあんねやろな、こうやって。めっちゃかわいいねんけど。おじさんも入れません。はい。ご理解ください。はい。行ってきます。わ、やってきました。こんなん、私初めて来ましたね、ここ。うわ。はい。世界遺産になっております。世界遺産、おお、甘い。あの、首里城と、セットで世界遺産。あー、すごい。首里城よりも世界遺産の価値は全然高いです。へー。首里城はあれは復元したやつだから世界遺産の価値ないんですね。あー、首里城の世界遺産は首里城の中にある礎石の石だけですね。あ、そうなんですか。世界遺産が燃えたって言うけどあれ嘘なんですよ。世界遺産は燃えてないです。石だから。石だから。あ、そうなんだ。建物が復元したのが燃えただけ。なるほどね。だから世界遺産が燃えたっていうのあれはあのプロパガンダですから信じわかりました。金木犀の匂い。金木犀の匂いすんの。これ大事なんですけど、みんな世界遺産って言うとここだけしかみんな行かないけど、うんうん、今のこの聖母滝とか、まあ、他も城もあるんですけれども、うん、ここはあの首里城のすぐ近くにあるんですけどみんな行かないんですけど、うん、玉渦っていう琉球の第二将士の歴代王様を祀ってるでっかい墓があるんですね。でこれは多分皇室よりも一箇所に歴代の人を祀ってるっていう意味が多分日本で一番古いと思う。うん、すごい。蝶々来た、蝶々来た、蝶々来た。蝶々はあれやで、魂やで。ね、沖縄でもそう言いますよね。うん、あ、多いっすよ。あ、熱持てへんから。あ、綺麗。あ、ウニヘキョウル。ウニヘキョウル。うわ、近っ。近っ。
めっちゃ集まってきた。あ、この蝶々なんか見たぞ、 YouTube で。高島バッタバッタ、どこ、おお、ほんまや、いや最高最高、うわほんまやな、ちょっと珍しい蝶金魚、金魚、金魚、歩いてる歩いてる、あ、足終わってる、違うか、鹿はいないでしょうな、ヤギや、夜中にウロウロしてたら俺、何おんのやろ、ヤギ、ヤギとだから、ブンブン言ってます、髪の毛ももおばちゃん、こんな急な坂を登るんですね、すげえ、こんな急ですよ、あ、大事なこの自然に物落としてはいけません。うわ、なんか下にいっぱい、あ、これあれちゃん、ミモザちゃん、ミモザの花ちゃん、これ違う、ちょっと先まで行ってきた、行ってみたいと思います、レッツゴー、でんでん、むしむし、カタツムリ、アフリカマイマイちゃん、違う、へえ、祭壇、あ、あそこで出家されて、一般の方は上がらないでくださいって書いてますね。ここなんかすっごいすごいんですけど、ここ、うん、昔の神社の場所です。日本の神社は昔はみんなこんな感じだと思いますよね、うん、木に手合わせましたもんね、木とか石とか、ご神体っていうのは大体日本中どこでも、あの例えば木とか、うん、あの石とか山とか、うん、ご神体なんですけど、うん、あの社っていうか社殿ができたのは仏教が入ってきた後なんですね、うんうん、そこに書いてます、あ、お前書いてる、ベガの爆弾が落ちた後ですか、ではないと、あ、ではないとんですか、うん、あ、船から観光者が来、あそこ入って岩の間から久高島が見える、ね、あ、残念やな、小児、これ鍾乳洞の同じように、あ、石灰岩が、石灰岩って多分岩だから2万年以上前、これでポットンポットンで水が滴ってこれが出来上がってるってわけですね、すごいな、先日の16日からですね、え、そうなんですか、先月から滴り落ちてます、さっきの知念岬から見た、うん、この下側の方の、うん、すぐそこに港が、また、ここから見えるのが何ですか、久高島、久高島、久高島です、あれが、そのあれちゃうよ、雲とか、あー、全然違う、綺麗、このセーフパーの道、パっていうのが沖縄っぽい、もうあれはもうフルでっていう感じじゃない、下だけさ、あの、晴れてて上だけ雨雲が、よかったな、めっちゃ雨降ってきた、めっちゃ雨降ってきた、すごいギリギリで、ギリギリで、うわ、はいはい乗ります、沖縄に来たというので大盛り、イエーイ、乾杯、何飲む、飲む、そうだよね、ここはだ、でもアイクも結構多趣味で、あ、これ夜中帰ったね、沖縄は夜中一世紀やから、そうです、そういうもんやね、ハチハチで、夜中にハチハチに来ました、今からステーキ食べたいと思います、初日なのに、今日ハンバーガーは別で食べた方がいい、次やろ、食べてみて、次
不思議やろ。なんか最初そんなんやった。でもなんか癖なんで。不思議やろ。なんて言うやろ、美味しいかって言われると美味しいかどうかわからんでもまずいかって言われたらまずくはない。でも美味しいかって聞かれるとどうなのかわからん。みんなで食べてハンです。夜遊びですわ完全に。あ、綺麗わ、海やん、めっちゃ海やん。ちょっと今からちょっと海で頑張って何か探したいと思います。もやちょっと魚探そう。あ、ここはいい感じや。魚がいるかな。84、まあ、暗いんで何も見えませんね。まあでも綺麗ですわ言うて。今からちょっと魚を探したいと思います。ほら見て、ほらメダカ、ほんでメダカ、えヤシガニ、ほら見て、ヤシガニより、ほらメダカ、ほらここに、ほらチビ魚、ほらそらおるやろな。チンアナゴ探そうです。チンアナゴ絶対うせ、ほらいっぱいおる、嘘やん、ほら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 ちっちゃ、ほらほらおいでおいで、メダカちゃんやん。お母さんそんな照らしたら見えないわ。そう、うん、なんか意外と見えない。何や、あ、ほんまや、かわいい、ほんまや、ほら入った、捕まえて、捕まえて、見えた、ほんここにおんねん、ここにおんねん、ほったらおんねん、ここなん、あー、間に合い、何してんねん、俺、覚えてる、あー、ちょっと、あー、気に入ってもた、あー、B さんやから、あった、あった、ほんまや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 、すごい、すごい、もう一回行くわ、もう一回行って、頑張れ、これ飛ばすで、行け、ちょっと待ってろ、ちょっと待って、一回奥、大きい波来た方がいいね、戻んね、あ、
まずはその日まで。これこれこれな、この後行ける。行けるな。行けてない。行けてない。全然読めてない。読めてない。読めてない。危ない。靴濡れるで。行け行かない。ほら。これ返せ。カニちゃんどこ？これ。これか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 。目の前。可愛い。これ何？サワガニ？あ、サワガニじゃないか。海ガニやな。捕まえられるんじゃん。こっちほら来てる。来たで来たでほら。来たで来たで。カニちゃんの出番です。早っ。なんて速さ。めっちゃ速いねんけど、カニ。マジで、この中とかもいい感じやん。こういう夜の探索が一番楽しいよ。滑ってこけてあげや。でも波がないから大丈夫やな。大きい魚をわては探しとるんだ。なんもいてません。みんな魚はもう寝てるわ。これは B さんの特権ですわね。お、葉っぱですね。 B さんはもうこうやって入れるっていうこの特権です。ありがとうございます。この B さんはちなみに100均です。そりゃそうですよ。 B さんっていうものは100均で買うものです。皆さん覚えておいてくださいね。 B さんは100均です。なぜあなたは動かない。いや、可愛いんですけど。寝てるやん、完全に。この子寝てますやん。寝てるやん。絶対寝てるやん、こんなん。だって、ほら見て。もうシラスみたいになってる、シラス。寝てるやん。ちょっと触りたいんですけど。ぴゅっ。かわいい、起きた。マジかわいいや、ほんまに。止まらんわ。うわっ！めっちゃどんぐらい。おお、全然見えへんかって。光って見えへんって。ちょっと洗おう。おお、かわ、え、死んでない？生きてるよ。生きてんの？あ、目、ほんまペンオンってしてる。かわいい。うん、いいよ、逃がして。ほら。あ、バイバイ。めっちゃ早い。やんばる猫や。ほんま。眩しそう。ごめんな。これこれ蛇じゃない？この手前のやつ。手前やんって、マンホールの上やって。草やんか。え、草あれ。嘘やん、これ。オンで、ハブ。木？木やな。木やわ。完全に葉っぱや。すいません。ゾーンさ、船、でも船は行ってるわ。船。船いっぱいおるわ。うん。飛行機も船も。えらいこっちゃで。うん。まあ、綺麗っちゃ綺麗けど、まあ、普通の海って感じ。日本海かな。もっと綺麗はずだよ。もっと出せるよ、君って感じ。うん、美味しそう。赤エビ、200円。おはようございます。今日は今から、海に行くんですけど、もう水着なんですけど海に行くねんけど、糸満お魚センターでちょっと腹ごしらえしたいと思います。顔むくんでる。化粧もせずに行きたいと思います。5000円。これ1本2000円。安いな。なんか酢飯を向こうで買ってどうのって言ったら、これを乗せねんって、すごいな。ほんまや。え、違うやん。ウミムシ、船虫やろ。サソリちゃうし。ここに来ました。なんとか今で言うまでということでですね、さっきのところ良かったんですけど、本来こっちに来ようとしてて間違えてあっちに行っちゃったんですけど、まあ、2個行けたということで、今からちょっと海鮮を巡りたいと思います。うわ、見て、でかっ、この魚。マグロ、これはマグロ。これは、これ何やろ、この細いの。100円、カジ。あ、お前な。え、でもこれもカって書いてカジ切ったことかな。あ、カジかも。お前や、カジマグロや。道路に踊ってる。でかっ、これはでかっ。あ、ここここ、神谷さんとこ。じゃーん、神谷さんのところに来ました。2年ぶりマグロを食べたいと思います。見て、こんな感じでわさびをつけてもらいました。じゃーん、1300円でした。安い。え、ありがとう。美味しかった。うん、うん、大丈夫。マグロの、ここ、え、なにこれ。大トロ。大トロ、いただきます。うん、お魚って感じ、おいしい。大トロ、うん、これ、これ寿司やん。
ちょっとこれ一回、じゃーん、トロです、中トロ。お肉多いやろ、これわさびとか入ってる、これ美味しい、わさびガンガンにつけてるやん、お母さん。ちょっと食べていい、じゃん、どうすか、落とすなよよかった、ここにつけといて、まあ、大トロです、いただきます。神谷さんとこめっちゃ美味しい、やっぱり神谷さんとこめ美味しい、トロン、何でもいいな、やるからな、美味しい、味違う、甘いやろ、油が、切り方切り方やっぱ日本の方が作ってるやつが美味しいですね、うまい、いや、トイレで洗ってきて、トイレ洗ってきて、すごいあったけど、うまい、めっちゃ美味しい、じゃあサーモンいただきますわ、うん、うまかった、頭うましいです、何もどうでしたか、あやきとこのお店が一番美味しかったです、うん、神谷さんとこな、うん、あそこのマグロ美味しいろ、美味しかった、なんかもう甘みが違うな、あ、トイレ行くわ、あやき、じゃあ右かこんなの、横左こんなの、波の上で来ました、昨日の、私の大切な友人のところに来ました、漁船や、思わざる病となりぬ沖縄を訪ねて儚す、たはたさむ勤めありしよ、波の上ぐいるな、綺麗な、やっぱり女の駅は来ないといけないですねっていうことで女の駅来ました、あやきのもうホームです、ホーム、今からちょっとサーターアンダギーとか食べようかなって思ってますはいはい、これは手びち、あの豚足、手びち美味しいで、これあやきのやつ、これめっちゃサーターアンダギー、これは揚げたてで全部100円、あ、20円上がってる、100円やった、こんなん絶対美味しそうじゃない、おやすみ放題です、スナックパイン、じゃあ食べてみます、いただきます、甘い、甘、これちっちゃいやつ、スナック、これ N パイン、おいしいね、なんかスナックパインの方がさ黄色ない、こっちの方がおいしい色が変わるねんって、ちょっと買ってみよう、どうやろ、どこでいっぱいやってる、何が1個抜いて伸びる、違う違う、めっちゃでかい、150円やって、キュウリ、めっちゃでかい、多い、違う、あのウリやろ、キュウリって書いて、キュウリのようにシャキッとした、もう今から海入ろうと思っているのに、もうサタアナギとか買っちゃった、しかも一人で、ちょっとじゃあいただきます、これもう熱々なんですけど、やったー、これがずっと食べたくて、もうここのサタアナギがほんま美味しくて、いただきます、うん、うん、紅芋にしました、これは美味しすぎる、ご飯に残しとこう、この熱々食べてほしいわ、あちゃん、これなんか新しいやつ、ちょっと見たことなかったんで買ってみました、え、なにこれ、あ、中にあんこ入ってる、もこもこしてる、いただきます、うん中にあんこ入ってるけど、あんこ可愛いねんけど、中にコロコロしてる、ほら見て、もろ、
あ、おいしい。うん、ぜひ皆さんも女の駅来てください。ここが一番アイクが楽しい道の駅の中でね、沖縄。いや、まあ、もっとあると思うよ、知らんだけで。でもここが思い出の場所、沖縄の。レッツゴー。あー、やっぱ並びましたね。ここの中村そばが美味しい。海が綺麗すぎるんだが、三枚かわいい。テラスで食べます。ソーキそばの注意ですね、はい、同じく朝の方です、はい、ありがとうございます。ソーキの骨入れです。あ、焼き入れます、はい、あ、すいません、辛い酢みたいなんで、はい、辛いやつ、七味とか。あっち、あ、はい、あちらにあります。ありがとうございます。いや、美味しそう。この辛唐辛子的なのが欲しかった。青さが入ってんねん、これ。麺緑。いただきます。それ、あの辛い唐辛子の酢、あ、青森。匂ってみ、匂ったら分かるわ。美味しいやろ。レギュレーターどうなの。ちょっと、あの、お酒の匂いする。ちょっと、うんうん、ちょっと。なんていけ。え、スープ飲んだ、これ。緑なんですけど、うん、美味しい。美味しいやろ辛くて。なんでこれ見ないで。うん、ありがとう、そのぐらいで。え、やってもらって。これも美味しい。これだって、ゴリラ豚。豚、あ、ほら、ほら、めちゃくちゃ美味しい。美味しいか。食べれるわ。めっちゃ美味しい。青さめっちゃ美味しくない。うん、そうやな。青さで、ここ青さが美味しいからさ、思ってて、衝撃的やって。うわ、めっちゃ蝶々いっぱい飛んでる。マジでうまい。マジ、アイクマジ変装。この青さほんまに美味しいねんけど。ビーチに来ました。蝶々蝶々やっほーかわいい。近っ、ずっと来てる。今から、いや、今から潜りたいと思います。レッツゴー。てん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 。晴れてよかった。どう、きれいきれい。きれいの見える、うん、あー、眩しい。やられますな。目やられるろ。冷たいね。そう、冷たい。うわ、でっかい魚見たら。うわ、でっかい魚や。うわ、すごい。ほんまや。こんな、そこや。ほんまや。シーバスか。違うやろ。なんでやろ。入ろうぜ。綺麗。うわ、こいつはこいつ。こい見てほら。でかっ。めちゃでかいやな。おぉ。うわ、綺麗な。やっていいよ、やっていいよ。綺麗。お母さん、イエーイ。ちょっと GoPro にするわ。イエーイ。ちょっと曇ってるから残念ですけど、でもハートロックに来ました。約1年ぶりです。あ、全然色が残念やな。あ、引いてってください。神様お願いします。少しだけでいいんです。海水浴をした後に来ました。ハートロック、はい、これが噂のハートロックです。髪だけぐしゃぐしゃですけどハートロック。かわいい。ヤドカゲ。お腹、お腹でかない。この子ヤドカリやん。見せてやん。こっちから、こっちから見えへん。あ、わかるやん。うまい。食べてるわ、なんか。捕まえる。これは、これあれちゃん、ヤシガニちゃん色な。多分ヤシガニ、ヤシガニやと。ヤシガニって体なんか終わらしいから。体でかなってから、あ、一人に出てくる。そう、一人出てくるんちゃん。そんな。京都マルホテルはゆくりなリゾート1の南風亭です。ゆりちゃん
なんかおるぞ。南風さんです。もう荷物置いちゃってますけど、じゃーん、こんな感じ。こんな感じ。これお母さん外干しといたのか。あら。ここアイズここで寝ようかな。なんてね、一緒に寝ようか。これキッチン。お、なんかこんなんもついてて、すごいじゃん。もう家じゃん。最高。茶碗とかもあって。ああ、入る。いやー、ウミガメおるみたいやん。おー、並木道いいですね。めっちゃいい感じやで。これでなあ、ほんまやで。ウマ虫めっちゃおるやん。おるやん。明日やったらいけるけど。そんなもうそこでしまいちゃう。そこでしまいちゃう。ここで。うわ、虫めっちゃおるじゃん。このり。いや、まだいけるで。え、でほら、天国への階段。てれれテレレー、めっちゃ綺麗、すっごい綺麗。綺麗。ウミガメ、あれウミガメちゃん違う？なあ、あれウミガメじゃない？いいわ、ただいいわ、いいわ、いいわ。借りる？借りる？何でもいいよ。時間合わせていい。何だっていいから。パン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 。チャンネル登録よろしくね。こんな綺麗ことありますかって。ちょっと怖い。これも落ちたらやばめ。こうやって2、3回蹴ってください。2、3回蹴る。はい、2、3回ほど蹴って、はい、タイヤが動いたら、はい、これアクセル。あ、アクセル。あ、いいね。私は美ら海太郎に行きます。そりゃそうでしょ、美ら海太郎に行きます。イエー、入るべ。いや、今日のお客さんセンスないね。海ぶどう。おお、すごい。今見ろ。何でもやるけど、いや、これあんの、あ、これか。あの女神が多分、これだ。坊やは、どうにあったの。じゃあ、これいらんわ。つけたな。坊やうっすぐ切られてるな。あ、おいしい。